お前なんでこれは同窓会来へんかったん。え、そんなんあったん。え、誘われてない。俺知らんで、それ。うわ、それはなんか気まずいな、逆に。いやいや、まあええけどさ。いや、久しぶりだ、小学校以来もみんなと。ああ、ええー、なあ、行きたかった。15年ぶりぐらいちゃうかな。ああ、そうか。うん、だって幹事、うん、あの沼田がやってたからさ。沼田覚えてるっていうか。え、沼田忘れた。ほら、あのメガネの。思い出した思い出した。あれ感じやってる。あ、そうなんや。そう、あいつしっかりしてないやん、別にそんな。いや、でもな、今なんかのすごいエリートやねんって。あ、そうなん。ほんでな、笠原がびっくりしてん。あの笠原ガリガリやってんか。え、笠原覚えてるだよ、笠原。おい、笠原忘れたん。ガリガリのやつやん、ガリガリの笠原。あー、思い出した思い出した。あ、あいつな。あ、おっとおっとおっと。あれ今体重100キロ以上。え、そうなん。あの笠原が。変わったな。びっくりしたよ。15年経つと変わるか。そうやね、うん、ほんで井上と、井上分かるやろ、あの男の。あーあー、思い出した思い出した。と高橋。ああ、思い出した思い出した。が結婚してる。おお、そうなん。おお、それめでたいな。なおかつやで、ね、よしみちゃんと、うん、達坊が結婚してもう離婚してんねん。思い出した。あ、そうなん。うん、そう。あ、でも楽しそうやな。そうやろ。で、小林先生も来ててさ、で一番びっくりしたのが校長の田上校長も来てさ、なおかつ教頭の、なんであの教頭、なんであの教頭が来んねんっていうびっくり先生3人とったで。2個思い出してない。何がない。横2個思い出してる。ああ、どうせなんか思い出しそうやったから。ああ、そうなんや。でも話ここで終わりやで。ああ、そうなんや。でも行きたかったな。あ、何思い出したの。今日の予定ぐらいかな。ジャルジャルタワー。